はい、動画をご覧いただきありがとうございます。シャインスピリッツの生田です。今回はちょっと前に話題になったドライヤーですね。ヘアビューザーっていうのがブームになってまして、乾かすだけで結構ツヤが出たり潤いを与えたりするドライヤーとアイロンがあるんですけど、当店も取り置きなんですけど注文いただけると商品をご用意することができます。ご興味ある方はヘアビューザーにご興味ある方はスタッフまでよろしくお願いいたします。